はい、お待たせしました。それでは、ね、次のタイトルが、プレイステーション2用ソフト怪盗スライクーパー、こちらのタイトル、解説の方にお越しいただいております。というわけで、解説のヒストさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。というわけで早速このゲームの概要とか自己紹介、まずは自己紹介でも。あ、はい、ヒストと申します。先日の RPA in Japan Online で英語付けをやってました。はい、まあ、詳しくこの怪盗スライクーパーは、ゲームで言うとなんだろうね、まあ、いわゆる箱庭系のゲームですね。大きなワールドがあって、そこの中に小さい、なんだろう、エリアというか、ダンジョンみたいなものがあって、そこをクリアすると、鍵が手に入ります。まあ、マリオでいうスターのようなものですね。はい。で、それを集めると、まあ、その、さらに奥のエリアに進めたりとか、ボスに挑むことができたりっていう、なんだろう。まあ、ゲームになってます。で、全部でワールドが、4つプラス1つっていう言い方でいいかな。1、2、3、4。ワールド1から4のボスを倒すと、最終ダンジョンに進むことができて、まあそこにいるボスを倒したら終わりという感じのゲームとなってます。で、このゲームちょっと、使う噂の関係で海外版が最速となってます。はい、僕は一応一通り練習はしたんですが、まあ そこの壁があって RTA を諦めました。はい、なるほど。でこのゲーム英語版の、はい、その英語版でプレイするっていうのと、プレス3でプレイをするっていうのが最速の環境になってます。はい。なので、皆さん、もし皆さんの中に、プレセ3って初期型と言っていいのかな？初期型だと、プレセ3でもプレセ2がプレイできるよっていう、まあ、方法互換機能があったんですけど、まあ、それを利用して、プレイするのが一番早いと。で、プレセ3って確か、プレセ3のソフト自体は、日本のプレセ3でも海外版が起動できるんですよ。で、それが、プレセ2にも、同じことが言えるのかっていうのをご存知の方がいたらぜひ教えてほしいです。そう、僕もね初期型持ってたんですけど、ディスク読み込まなくなっちゃって、だブルーレイが死んだのかディスク読み自体が死んだのかがわからないんですけど、なんでわざわざ海外版のプレステ2をプレセス2で3、しかも初期型を購入するっていうのはなかなかハードルが高いので、まあ日本版のものでも、その海外版のプレセス2が起動できるよっていう情報を、お持ちの方がいらっしゃれば、教えてください。で、今年に入ってこのゲーム、ワールドレコードが10分縮みました。はい。で、まあ、その影響でちょっと僕すごいやりたい気持ちがマシマシなので、ワンチャン、まあなんかプレセ2でもいいかなっていう。プレセ2と3は単純にそのリセットだったりロードの差なので、まあそれぐらいだったらまあ許容かなっていう。で、日本版と海外版の違いに関しては、ムービースキップができるかどうかっていうところなので、だいぶでかいので、はい。まあ、それに関しては始まったらまた解説します。はい、というわけで、じゃあ今回のプレイでは、ムービーはほとんど飛ばされてしまうと。ほとんど飛ばしますね。あ、はい。はい。どうしような。あらかじめ説明した方がいいかな。確かにこれってアーカイブだと、ゲームスタートからですね、残るの。いや、もうこの解説の部分から残ってるはずです。じゃあ今のうちに存分に、はい、はい、お願いします。はい、ですね、このゲーム、事前にファイルの仕込みをします。で、どういうことかっていうと、まあ、ニューゲームからスタートするんですが、まずゲームが始まった直後にセーブをします。
はい。で、その始まった直後のセーブデータを使用します。はい。で、このゲーム、まあ、ワールド1から4、まあ、ワールド5か。まあ、ワールド5まであります。で、各ワールド、初めて訪れるときに、ムービーが流れます。はい。まあ、ここにはこういうやつがいて、まあ、我ら、まあ、スライ一族とこういう因縁がありますって始まっちゃったね。はい。ムービーが流れるんですけど、それを別データで見ます。で、見終わったら、そのニューデータを開いてセーブします。ニューデータをロードしてセーブします。っていうのをワールド全部すべてムービーで繰り返すと。そうすると、そのニューデータなんだけど、ムービーは見たっていうフラグが立ってるんですよ。なんで、ムービーを見なくても済むという、データの事前の仕込みが。はい。あ、こういう、セーブデータが1から3まであって、今見てたんだよ、これ。100% データで、おそらくムービーを見てます。はい。で、この 0% のデータっていうのが、RT で使うデータです。ああ、ドンキーロックみたいな感じかな、そんな感じですね。なんで、ニューゲームからスタートなんですけど、ゲームトータルプレイ時間が2分になってます。早速始まるかな。このゲーム結構、動き自体はシンプルで。あ、始まりましたね。はい。始まりましたね、このゲーム。グッドラックだ。はい、グッドラック。はい。で結構その見た目通りに判定があるというか、オブジェクトの、まあ、例えばその横に見る塀の上にも乗れますし、いろんなオブジェクトの上にもしっかり当たり判定があります。というのをちょっと覚えておいてください。あ、初期型だと起動できないのか。ということはもうプレス2でやるしかないね。ありがとうございます。はい。壁はぬどうでしょう。はい。あ、この辺体力表示ないんですけど、基本的に、2です。2つあります。なんだろう。魔界村みたいなシステムです。基本2で、振らったら減ります。で、アイテムを拾うと回復するみたいな。こんな感じで。で、早速、プロクシーと言われる技を使います。オブジェクトの隙間に無理やり挟まるとすごいジャンプができます。で、それを使って壁というか天井の上に乗ります。はい、行きます。ちゃんとね、壁の上まで判定があるので、これで、まあ、エリアをスキップできます。で、この次のスキップがとても難しいです。ああ、失敗しましたね。ここが一番難しいって言われているぐらい難しいです。はい、ちなみにこれ、その各ワールドに、ワールドへの道中面ですね。これを、この面をクリアすると、ワールド1へ入れます。さあ、いけるか。この、挟まる判定がシビアなんですが、ああ、惜しい。ここね、すごい、立ち位置の調整も難しくて。さあ、いけるか。さあ、難しいぞ。どうだ。ああ、いった、これはいった。よしよし。いいですね、決めましたね、さすが。さすがって選ぼうやな。あ、ちょっと、はい。いいですね。で、これで一気に、ステージ終盤まで進みます。はい。で、そろそろゴールかな。で、こんな感じでサーチライトに見つかっちゃいけないです。で、説明し忘れてましたが、この、まあ、主人公スライ・クーパーっていうやつで、このスライ一族が怪盗です。はい。なので、まあ、敵の鍵を盗んだりすると。
あ、見つかっても大丈夫です。って、あの、敵に襲われるだけなんで。で、こんな感じで鍵を手に入れると、こういう、まあ、鍵がかかった仕掛けがあるので、それを、まあ、解除して先に進むことができると。はい。で、ワールド1ですね。鍵確か7つあるんですが、1つも取りません。まず前半ですね。あ、その前、そうか。入った瞬間にムービーが入るんですが、このゲーム、オートセーブされてます。で、そのデータを読み込むことによって、ムービースキップできます。はい。で、敵を誘導して、うまく、壁を飛び越えます。はい、飛び越えました。はい。さらに、この後、これでワールド後半です。で、この後、スーパージャンプって技使います。はい。測定の位置からぴょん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 飛んで水に落ちます。するとすごく飛んでいって、はい。ワールド1のボス戦です。はい。で、このムービーが挟まるんですが、オートセーブの仕様があるのですぐリセットします。はい。で、ムービースキップします。その間にその説明を。まあ、基本的に穴に落ちたり、水に落ちたりすると、元いた場所に戻されます。はい。元いた場所に戻されます。で、今みたいにジャンプぴょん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 していると、その元いたっていう座標が更新されないんですね。なんで、すごい遠くに戻されるんですよ。今だとキャノン砲の前にいたところからぴょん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 飛んで、落ちて、で、飛ばされると。で、勢いよく飛ばされるもんだから、その鍵を使って解放しなきゃいけないキャノンの判定に触れて、で、ボス戦に入れると。いう感じですね。で、最初のボス戦で。あ、そうです。ペーパーマリオみたいな感じです。はい、まず、このボス戦ですね。名前が何だったかな？まあ、カエルのボスですね。金持ちのカエル、ローリー・ザ・ストーンマスターですね。でかい時はダメージを与えれないので、小さくなるまで敵の攻撃をかわして殴ると。で左側に見えてくるのが HP ゲージですね。あと、1回叩けば倒せるかと思います。はい。そして、このゲーム、敵最後の一撃を与えた瞬間にボスを倒したっていうフラグが立つので、すぐ、コースから出ます。はい。まあ、そうすることによって、まあ、撃破ムービースキップですね。で、ここで、この、なんだろう、馬の馬鉄のような、アイテムを拾います。これが、ライフですね。魔界村でいう鎧ですね。これで一発食らっても大丈夫になりました。で、さっきみたいに、ね、水に落ちたりすると、HP 減っちゃうので、敵こうやって回収して、まあ、HP に余裕がある状態で進んでいきます。はい。ワールドには道中面ですね。またここでオブジェクトと壁に挟まれます。ここでは犬と壁の間に挟まれます。はい。こんな感じで、ぴょーんと、あー、剣、振っちゃった。大丈夫かな？さあ、犬を誘導して、挟まれて、ぴょーんと。ね、ここは、なんか、その主観視点の双眼鏡で、飛んでた記憶があるんですが、今はもう使わなくなったんですね。時代の流れとは、恐ろしいものです。はい、こんな感じでピョーンと飛んで、まあ、ステージの大半をスキップします。この技は、まあ、このワールドでも たくさん使うので、はい、見どころです。で、この後、鍵開けるんですが、ここ、なぜか壁抜けれるんで、はい、鍵取る必要ないと。鍵を取るムービー、鍵を開けるムービーをスキップできます。で、ステージ入ったんで、セーブデータ、オートセーブのデータをロードして、ムービースキップ。はい。で、ここでもまた、挟まれて大ジャンプをします。これ、カジノの中に入らなきゃいけないんですが、まずカジノの上に乗ります。
はい、壁と、岩と壁の間に挟まれてジャンプをしてカジノの天井にジャンプをします。はい、でそしてこのまま、進んでいくとカジノの中に入れるので、はい、で座標を登録してから、またスーパージャンプをします。はい、でここからピョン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 飛んで、座標更新されないようにしながら落下して、元に戻りつつ、はい、ボス戦への移動判定に触れて、はい、ワールド2ボス戦です。大丈夫です。かなりスピーディーなので解説が落ちるか心配なんですが、まあ、とにかく挟まれて飛んで、そのスーパージャンプでボス部屋に入るっていうのが、まあ、ワールド2までの攻略法です。はい、戻るのはその元いた座標に戻ろうとするんですけど、その戻る地点とその落下地点の間にボス部屋の判定があるんで入れてしまうっていう。はい、これ初期型 PSE でやってます。まあ、おそらくロード時間とかそのリセットの速さが多分早いんだと思います。まあ、実は僕プレス3そんなにプレイしていないので比較とかはできないんですが、はい、このステージのボスはですね、まあ、鏡を全部ひっくり返して明かりを灯してあげるとなぜかダメージを受けます。で敵の持っている銃で鏡をひっくり返したりしてくるんですが、まあここはもう完全にパターンですね。これを3回繰り返すとボスが倒せます。はい、最後シャンデリアの上で戦うんですが、ここでちょっとクールな技が、はい、真ん中敵の足場に乗って、はい、あとは走っても剣杖を振るだけですね。はい、でこれで、まあ、最後の一撃を当ててすぐこう疲れてて、はい、ワールド2クリアです。はい、ワールド3です。はい、まあ、ワールド1ワールド2と、突破してきましたが、このワールドは、ボス直行ができないので、まあ、なんだろう、成功法で、まあ、ショートカットを使いつつ踏んでいきます。結構壁にある岩とかも、あ、ここ難しいんですよね。岩とかも判定そのままあるので、ちっちゃい岩に乗っかってショートカットをします。結構難しいです。そうですね、死んだ時戻るのはワープじゃなくて元いたその座標にその高速で移動するっていう感じなので、はい、岩に乗って、はい、ギリギリジャンプで届くので、あー、いいですね。はい、ショートカットです。こんな感じで、まあ、いろんなオブジェクト、背景の木なんか今乗りましたけど、当たり判定しっかりあるので、こういうショートカットがこのゲーム見栄えがいいポイントですね。で、なんだろうな、道中に、まあ、なんか壺、紙の入った壺が落ちてるんですけど、それを集めて金庫を開けると新たなアクションを手に入れることができます。はい、できますが、エニーパーセントでは一つも取りません。はい、でここの、エリアでボススキップというかボス直行ができない理由なんですが、なぜか、鍵を7つ集めないと、そのボス戦への移行判定が発生しないんですよね、このワールドは。ワールド1とには最初からあるんですけども、ワールド3だけなぜか、ボス戦への判定がないと。はい、ここから、まあ、しっかり、まあ、コースを攻略していきます。はい、
で、まあ、見た目通りの判定があるのが悪いということで、うまくショートカット、ジャンプをして、壁に乗ります。で、そのまま、鍵の元へ直行と。素晴らしいですね。はい。で、鍵取得直前に、コースから出るを選択することによって、鍵を取得するムービーをスキップできます。結構画面暗いんで見づらいんですけど。まあ、モニターの明るさを開けるなりして、見ていただければ良いかと思います。さあ、そしてここピラニアレイクですね。まあ、ピラニアに体当たりをすると、なぜか油をまき散らしてくれます。その油を使って火をつけます。はい、上に、まあ、数字が出てますが、全部で25個ある食材に火をつけるとコースクリアです。で、ピラニアのストックは最大5ですね。ピラニアを体当たりで倒す。そうすると油がもらえるので、それを使って火をつけると。このエリアです。結構こういう雰囲気の、コースが多いです。はい、ピラニアに対して火をつけると。これ結構難しいんですよね。どこの火をつけたか、どこの火をつけてないかっていうのを把握しつつ、ピラニアを倒して火をつけなきゃいけないんで、これは逃げるピラニアとかも含めてパターン化が難しいんですか？そうですね。ああ。練習量は必要なエリアになりますね。そうですね。ここ沼って墓のステージなので幽霊とかも出てきます。さあ、グレイブアンダーテイキングですね。ここはいろいろやり方があるんですが、もう暗くて見えないんですが、壁を登ってます。まあ、ショートカットですね。まあ、オブジェクトを飛んでいると思ってください。壁を飛んでます。正規ルートではないです。はい、で、壁を進んでいくと、もう目の前に鍵があるので、ゲットしてクリアと。ですね、プレイヤーの環境ではおそらくモニターを明るくして見やすくしているとは思いますが、なかなかフライステージっていうのは難しいですね。さあ、ダウンホームクッキング、はい、ここですね。鶏を狩ります。はい、ファイルをロードしてムービースキップ。鶏を50体倒します。基本的にこのゲームは、まあ、壁を登ったりとか、まあ、ジャンプでギリギリ届くショートカットを、利用して突き進んでいきます。で、白い鶏を倒します。で、黄色いというかオレンジの鶏は、まあ、今爆発しましたけど爆弾を持って突っ込んでいきます。そうですね、ゼルダだったらもうえらいことになりますね。はい、あ、そのレンタルじゃなくてハントの方の借りですね。ここはなかなかカオスな世界観ですよね。これでこのミニゲームで鍵がもらえるんですね。そうですね。まあ、その最初のムービーでなんでそういう鍵がもらえることになるのかっていうのは多少説明があるので、あ、なるほど。まあ、ぜひゲームをプレイしてみてください。はい、確か、
ワン、ツー、スリーのセットのものがリメイクで出ているので、こちらでプレイするのがいいかな。まあ、多少仕様が変わってたりし、バグは使えなくなっているんですが、まあ、RTA しないなら関係ないです。で、この今、通信をしていたキャラクターが、ベントレー・ワイズ・タートルというですね、まあ、コンピューターとかに強いカメですね。あと今の RTA では出なくなったんですが、マーレーザ・ヒッポという仲間もいます。車を運転しています。はい、で、このステージは、まあ、前半が、まあ、強制スクロールで、ここから、まあ、自分で進めるところとなります。敵を倒す必要はないので、なるべく敵を無視しながら壁を壊して進んでいきたい。はい、今こんなようなね、あのお化けモチーフの敵がたくさん出てくるので、まあ、非常に難しいエリアとなります。ここもね、うまく角度を作って進行方向の先にある壁を早く壊せるといいですね。さあ、そろそろ終盤ですね。ね、ここの敵をというか、まあ、柱を壊して敵倒すと、敵がいっぱい寄ってきてますが、柱を壊してます。柱3つあるんで、柱壊してますね。今画面外にありますが、壊しきれてなかったかな。はい、鍵、ここはちょっとスキップできないんで、まあ、こういう鍵取得ムービーが流れますよと。いうところですね。で、あと鍵がいくつだろうね。まあ、ESP が42分なので、まあ、ちょうど今折り返したぐらいですね。あ、ここですね。結構見どころのステージです。まずレールがあるんですが、レールに乗らずに、レールにジャンプします。あー、ミスったけど、リカバリーを決めましたね。はい、ショートカットです。で、ここからオブジェクトを乗り継いでいって、滝の方に行きます。で、ここから水に潜ります。はい、水に落ちたらダメージを食らうって言ったんですが、あー、ミスった。本家英語版のスライセーブ話です。なるほど。すげえ。まあ、さっきの場所まで戻ります。そしてさっきみたいに水で溺れてしまうんですが、はい、うまくジャンプすることによってこんな風に水の底に潜ることができるので、まあ、そのままゴールと。はい、正規攻略で30秒ぐらい早いです。なぜか、あの奥の方だけ水の判定が弱いんですよね。水の判定が弱い。なんか触れて、見た目水なんだけど水じゃないみたいな。ああ、なるほど。感じですね。で、鍵7つ集まったので、まあ、今みたいに鍵が集まると、その鍵を解除して判定じゃないな、仕掛けが動き出す。仕掛けが動いたら先に進めるっていうのが、まあ、このゲームの基本になります。なんて言ったらいいのかな。水に落ちたらダメなんですけど、見た目水だけど水じゃないポイントがあるんですよ。ただ今は水でそこを歩けるようになってましたけど、手前の方で戻ってくると水に入った判定になって、
死んじゃいます。はい。でさっきチャットであったんですけど、これ最近出たゴースト・オブ・ツシマと同じ会社なんですね。そうらしいですね。まあ、ゴースト・オブ・ツシマを手掛けられた、サッカーバンチプロダクションズの、2本目のタイトルになるのがこの怪盗スライ・クーパーということみたいですね。割と少女作に近いというか。ボス戦ですね。4段階あるんですが、まず1段階目は無視して通り過ぎた先で、溺れます。はい、溺れると、まあ、この先で死んだんだから第1段階は突破しただろうということで、第2段階に移行します。はい、このゲーム音ゲーです。このボス、はい、ライト、ライト、ライト、レフトか、こっちから見たら、はい、まあ、スペースチャンネル5のような音ゲーが始まります。ライト、レフト、ライト。そう、この音ゲーを何と表現するかで世代が分かる感じですね。そうですね。僕が初めてプレイした時は リズム天国っぽいなって思ってました。ああ、なるほど。それでもライバルハードですよね。はい。で、これで。で、これを音が交わせながら進んでいくとダメージが与えることができるよっていうゲームですね。はい。はい、今だと最近そのスペースチャンネル5をやったので、あ、スペースチャンネル5だなっていう。そうとかね。レフト、アップ、アップ、ライト、ライト、ダウンみたいな。あ、確かにパタポンっぽいですね。ああ、確かに。そう。先に進むときは絶対バトですね。ジャンプついでに足場も壊して。先に進むと。で、これで緩急つけてくるんですよね、しっかり。あ、なるほど。すごいゆっくりでやりづらい。で、はい、2回クリアすると撃破できるので、まあコースから出るを選択しつつ倒して、まあムービースキップと。バストアムーブはパズルゲーでは。ん？どうした？ん？この動きはわし知らんぞ。え、ここで、ここでプロッシーできんの？おお最近のですね、これ。このプレイヤーと現世界記録、うん、いや、このプレイヤーの記録動画3ヶ月前のものを確認したんですが、今やってなかったと思うので。で、ここの、第4エリアは雪のステージで、全然説明しませんでしたね、僕の名前とか。あ、こんな感じで花火を利用して進んでいきますね。はい。で、ここのボスが花火職人なんですね。なんでこういう花火の仕掛けがたくさんありますね。花火は悪くないやろう。そうですね。はい、ここもスーパージャンプ使って鍵スキップします。はい、で、この、ワールドが世界記録10分縮んだきっかけとなったワールドですね。はい、このワールドでもボススキップをします。非常にシビアなので、結構時間かかるかもしれません。
なんて言ったらいいかな。ワールド端っこの水の判定に触れつつ、落下、穴に落下することによって、ものすごく飛んでいくって技ですね。さあ、所定の位置について、どのセットアップ使うのか分かんないんだよな。はい。立ち位置をすごい慎重に調整します。かなりシビアな技なので。はい、水、あー、失敗した。今見えましたかね。結構、ワールドの端なんで、溝の判定が途中までしかなかったと思うんですよ。あー、なるほど。で、そこにギリギリ触れて、溺れた判定になれながら、落ちるっていうことをします。溺れながら落ちると。はい。それは水が弱いところだからできるという技なんですかね。これに関しては水が弱、逆に水があるからできる技です。あ、なるほど。さっきのところは、本当は水で溺れて最初からなるんですけど、はい、溺れないポイントがあるんで先に進めるっていう感じで、ここは、その、スーパージャンプと同じように、穴とか水に落ちた時の元の位置に戻るっていうのを利用して、吹っ飛ぶ。で、水がないとできない。はい。はい、で、立ち位置を調整して、はい、端っこに触れて落ちて、これはいけそう、いけるか。で、すごい飛びます。飛んで、ボス戦への判定に、触れない。ああ。はい。すごいシビアなんですね、これ。見るからにそんな感じですね。今日はだから、水に落ちた時に元の位置に戻ろうとするんですよ。はいはい、はい。で、そこの、戻ろうとする。高速戻る移動の開始地点から元に戻る地点が遠いんで、はい、勢いがすごいことになるんですよ。ああ、なるほど。セットアップ変えますね。場所を変えます。簡単な方にするかな。簡単な方っていうとあれだけど、目印がちょっと分かりやすい方に変えるかな。まあ、そう説明するしかないじゃないんで。で、はい、溺れてます。溺れながら落ちてます。で、ぎゅーっと戻されて、なんだろう、このリスポーンが高速移動になる。はいはいはい。って感じかな。これ普通に落ちた時の挙動を見てないので分かりづらいと思うんですが、水に落ちると元の位置に戻るんですよね。はい。で、その元の位置と、そう、そのリスポーン元、落下地点が遠ければ遠いほど勢いがすごいことになるので、やってること自体はワールド1とか2のそのボス部屋直行みたいなのと一緒で、で、そう、さっきの、なんだろう、着地してた地点に戻ろうとするんですけど、加速度がすごいことになって勢いがつきすぎてしまって、こうやってジャンプをすると、はい、これはいけそう、いけそう、いけない。はい、ワープじゃなくて高速移動なんで、だからリスポーン地点と水に落ちた判定の場所っていうのがなんかゴム紐みたいな感じで、そうですそうです、ああ、そうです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 、でそこで溺れた判定があるとゴム紐の引っ張ってたのが離れてリスポーン地点の方に飛んでいくみたいな、そうですそうです、ありがとうございます、そうです、ゴム紐です、ゴム紐、ああ、すごいなんか面白いグリッチですね。はい、でここは特に移動距離が長いので、ワールド1とワールド2は、リスポーン地点と、その、なんだろう、戻ろうとする場所と、その、今最初の場所が、落ちた場所、戻ろうとする場所と、落ちた場所が、落ちた場所の間に移動の判定があるんで、ああ、なるほど。まあ、ある程度、ぶれてても、
触ってくれるんですが、今回は戻って飛ばされた先にあるので、でしかも結構距離が遠いので、ちょっとでもブレると入れないと。さあ、いけるかな、位置を合わせて。さあ、今溺れてます、溺れてます。これで飛んで、どうだ、ちょっとさっきまでと角度が違う気がするが、難しいなぁ。そうね。ちなみにこの技自体は、日本語版でもできるはずです。はい。基本的に、ムービースキップ以外は日本語版すべてできるので。この技もできます。そうですね、今走られているこの、これはゼンスローさんでいいのかな、の今の、自己ベストも結構そのここに至るまではミスをしているんですが、ここを一発で決めているので自己ベストという感じですね。さあ、アングル的にはなんかいけそうな雰囲気がある。ピョンと飛んで、どうだ、入りましたね、決まりました、ね、これやらなかった場合は、9分ぐらいが9分10分ぐらいのロスになります。はい、これが見つかるまでは、まあ、ワールドさんと同じように鍵を7つ集めなきゃいけない。でしかもここ、鍵を集めるタイプのエリアとしては最後のワールドなので、難易度も高いというところで、スキップできるもんならスキップしたいと。はい、これによって、まあ、これ自体で9分かな。で、その他の最適化も含めて10分縮まりました。さあ、ボス戦ですね。近づいて叩きます。で、お腹に弾き返されるんですが、ああ、決まりましたね。こういう、10発殴って11発叩くと弾き返されます。その11発目の攻撃を、四角と×同時押し。で、まあ、ジャンプ切りのような形で与えることによって弾かれずに済むんですが、失敗しましたね。ですね、四角と、罰を、まあ、寸分たがわず同時に押さなきゃいけないので、まあ、結構難しいところです。さて、ここで最後のワールドですね。ここは鍵がなくて、まあ、一つ一つ確実に進んでいくステージになります。はい。まあ、シューティングですね。まあ、敵の出てくる位置だったり順番は固定なので、はい、回答です。今更結構長いのでストーリーを説明しておくと。まあ、スライス、まあ、進行スライクーパーなんですが、まあ、今から倒しに行く敵の一族に、まあ、スライ一族を、殺されてしまったと。で、父親を殺されてしまい、一族が、着々、脈々と引き継いできた、秘伝書も盗まれてしまったと。いうことで、その奪われた秘伝書を、奪い返しつつ、仇を討とうというお話です。はい。で、今まで倒してきたボスっていうのが、その秘伝書を奪ったボスですね。
tutorial and demonstration on how to perform the flying mount glitch, so you know you can do it at home. 結構ですね、そのボスのですね、まあ、クロックベルク・ザ・イビルマスターっていう、まあ、なんだろう、まあ、ボスがいるんですけども、結構因縁、スライ貴族と因縁のある敵で、スライ貴族っていうのが怪盗一族なんですね。はい。で、そのクロックベルクさんと、いろいろ因縁がありまして、私まあ復讐のためにまあ秘伝書を盗んだと。はい。でここ敵の本拠地に乗り込みたいんですが、セキュリティがかかっています。はい。なのでそのためにこれだったらメモリだったか CPU だったかを60個破壊すると、そのセキュリティが解除できるということで、空から降ってくるメモリを破壊していきます。ここはちょっとね、ハテナが浮かんでもしょうがないんですけど、まあそういうことです。なぜかそう降ってくるんですよね。あ、ちなみにちょっと今余談いいですか。はい、先ほどチャット欄の方でね、ゴースト仏島との関連でなんか盗賊としての誉れとして、ね、怪盗としての誉れについて言及されていましたが、ね、この怪盗スライクーパー3作目が日本未発売となっておりまして、しかしね、このスライクーパー3作目のタイトルが、スライ3オーナーアマングシーブズというタイトル、こちらの文字列ね、タイトルになっているので、はいはい、そう、この回答にもちゃんと誉れ要素はございますので、まあ、ゴースト・オブ・ツシマからやってきた方もご安心ということで、よろしくお願いします。はい、以上です。はい、ありがとうございます。ちょうど終わりました。はい。さあ、ということで、敵内部侵入しましたが、実はスライを追いかけていたカルマリータというヒロインがいます。そのヒロインが捕まってしまってます。ということで、救ってあげましょう。はい、ここはね、本当正統派なショートカットの連続です。まあ、通常プレイであれば左へ右へと進んでいくのですが、うまくジャンプをすることによってショートカットします。で、ここですね。はい。あ、決まりました。そのまま部屋に入ってしまうと、催眠ガスでフライが眠らされてしまうので、上から、まあ、近くに都合よくジャンプ台のようなものもあるので、それ使って上から通り過ぎていきます。はい、そして今は、カルマリータを操作してます。まあ、関係性としては ルパン三世でいうルパンとゼニガタのような関係性ですね、このカルマリータさんとスライの関係は。まあ、大いなる敵の前で協力するという熱い展開ですね。はい、で敵が出てくるんですが、出現位置は固定なので先読みして、弾を撃つと。ね、それトッパンが広いんですね。まあ、今までのワールドスキップした中では、そのカルマリータにスライを捕まえようとするカルマリータから逃げるっていう、まあ、ステージもあったんですが、まあ、スキップしてしまったので、はい、まずここ、ラスボス直前です。まあ、この沈みかけている塔のようなものを登っていくんですが、まあ、ショートカットし放題ですね。この邪魔をするように置かれたオブジェクトを逆に利用して上に登っていくと。やりたい放題です。で、この真ん中の柱にも多少、当たり判定があるので、それをうまく使いながら、上へ上へと進んでいきます。おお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 お、大丈夫、大丈夫。もう知らなかった。セーフセーフ。あぶねー。あ、
あれですね、あの RTA プレイヤーは通常プレイに弱いというところが出ましたね。ああ、なるほど。まあ多少パターンが崩れてそもそも難しくなってるっていうのはあるんですけど、まあもう一回ショートカットを見ましょう。で上に登っていくステージでかなり強引にショートカットをしていくので、失敗すると今みたいに一気に落下してしまうんですね。そうです。確かこのジェンスローさんの自己ベストが36分台じゃなかったかな。36分55秒なので、まあ、約37分なので、そこからプラス5分というのは、なかなか攻めた ESC ですね。さて、ラスボス戦です。画面外からカルマリータさんが援護射撃をしてくれます。画面外から飛んでくる弾はカルマリータさんが撃ってます。で、着弾したところへダメージが通るので、そこへスライが打ち込むと。このクロックベルクさんなんですが、記憶とか人格をデータ化しまして、体は機械にして、2000年以上生きています。でその2000年の間に、まあ、スライ一族といろんな人間が生まれたと。というわけで、この後ですね、またシューティングが始まります、はい、ここは全く飛ばせないんですね。そうですね。さすがにって感じです。あ、このままシームレスに戦闘に突入すると。はい。で、今度シューティングゲーが始まるんですが、まあ、見た目ほど難しくない。あ、そうなんですね。くるっと1回転するのでちょっとひよるんですが、はい、軌道はそこまで変わらないので、うん、あ、なるほど。落ち着いて変わっていきます。あと1回シューティングかかるかな。このシューティングが終わったら落下して、地上戦になります。はい。でこの後、頭をスライが叩いたらタイマーストップです。叩いたら、叩き切ったらHP をゼロにしたらタイマーストップです。I apologize for being lame, but if I miss that, that's another 2 minutes lost, and I already feel bad enough. So, 通常プレイを通常ルートを通っている気がしますが、さすがに HP がないのかな。一発勝負でリスクを背負うのはってことですかね。さあ、ここで HP がゼロになったらタイマーストップ。GG ということで。GG ですね。はい。まあ、ワールド4スキップが、まあ、なかなか難しいところに詰まってしまったんですが、そこ以外はかなり綺麗に決まっていたので、はい、さすが、ゼンスローさんといったところですね。ちなみに、この奏者の方は、世界1位の方ではないですね。あ、ない。今は世界5位ですね。世界5位。あ、なるほど。はい。結構長い間世界一だったことはあるんですけども。まあ、総合の実力者の方と、あ、こいつが、はい、なんとか。この方は、シリーズ通して走っている方で、まあ、さっき、まあ、3まであるっていう話があったんですが、その3、まあ、投資で走る、スライフェクタっていう
ものもあるので、はい、それも走ってらっしゃるぐらいのスライクーパーの RDA をずっとやってらっしゃる方ですね。ああ、なるほど。はい、まあ、ぜひこれ面白いゲームなのでやってみてください。そうですね、面白いですねこのゲームは。ちょうどね今この同じところが作っているゴーストオブツシマが絶賛大ヒット中ですのでもう宣伝のタイミングとしては完璧かと思います。はい、というわけで、まあ、海外版最速なので環境を作るのは大変かと思いますが、興味持った方はぜひ走ってみてください。はい、はい、で以上です。ありがとうございました。他に何か宣伝等ございましたら今のうちに。あ、じゃあサクッと、はい、名古屋 RTA オフというものと、RTA ゲーマーズというサイトをよろしくお願いいたします。はい、以上です。あ、はい、URL とか今紹介いたしましょうか。はい、あ、じゃあちょっと待ってね、はい、おそらく、ちょっと確認はできなかったんですが、パズルボブルの時に RTA ゲーマーズは紹介していただいたと思うので、こちらの名古屋 RTA オフの方をよろしくお願いします。はい、わかりました。では、名古屋 RTA オフで興味のある方は検索してみてくださいということで、はい、いいですか。はい、そうですね、まあ、9月にビンゴマラソンオンラインっていうイベント と、英語付けのカクテルマラソンのトーナメントをやるので、よろしければお願いします。はい、以上です。英語付けのマラソンを開催すると、はい、トーナメントです。で皆さんご期待ください。はい、はい、というわけで以上、怪盗スライクーパーエニーパーセント、解説はヒストさんにお越しいただきました。どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、それでは、次のタイトルの準備に入りますのでしばらくお待ちくださいませ。Hello again everyone, it's Kung Fu Fruit Cup here and I amwith Crispy Me, who is just about to do his Kingdom Hearts 2 Final Mix Level 1 Data Organization RTA Run. That's a handful. How are you, Crispy? I'm doing fine. How are you doing? I'm good. I'm good. It's very early, but it's totally okay. So the first thing I want to get to is Level 1 Data Organization RTA. Can you explain RTA for the audience real quick?Yeah, so RTA stands for real-time attack, and that just basically means like when we do our timing method for the speedrun, it's done in real-time compared to other games which might do game time or in-game time, which is completely different in their timing methods. Okay, got you. Okay, thank you very much. Also, this is our first time seeing...level one or seeing data runs at GDQ. Like we've seen it as an incentive before, but just this being its own run is it's really interesting and it's really cool to see just this happening. So what actually marks the beginning of the run in game, like for this category? How do you start it? Yeah, so the run starts when you enter the first fight, and as soon as the battle music starts, timing starts, and then once youyou inflict the last blow on the last fight, then timing ends. So it's okay, a really cool. fast category, since it's only about 14 fights. Yeah, it's a very okay, fast category. So it's 14 overall. That's cool. In terms of all of the fights, actually, what would you say is the hardest battle out of all of them? And like, both maybe casually and in terms of speedrunning. Oh man, I get this question a lot when I stream, and I always want to say all of them, because they're all really hard. If there is one fight, though, that can definitely...